はい、どうもこんばんは、リビングで白桃のカルピスをたしなんでいるモンキーとその情報いる福田博士です。はい、よろしくお願いします。今日は何をやるのかというのは、久々にちょっとゲームをやってみたいと思います。まあ大人数だといいんですけど、一応2から6人用ということなんで、今日はちょっと2人でバトルをしたいと思います。語彙力足りてる？語彙の王様っていうね、タイトルなんですけど、語彙力を競うパーティーゲームらしいんですね。うん、でここにまあルールブックあるんですけど、こんな風にね、日本語とかお店で買えるものとか、こういうテーマがいろいろ書いてある。プレイヤーごとにこう5枚ずつ持つわけです。で5枚ずつ持って山札を置いて、例えば黒に関するラ行から始まる出たら、まあ、黒に関するラクダ、黒くねえな黒のラ行ってなんだろう。黒に関するラ行、うん、なんだろう。言われたら思いつかないかも。まあレーズンとか、こんな感じで進めていって、で同じ色のところにどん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 重ねていって、テーマが増えていったりとか、テーマが変わっていくっていうゲームなんですね。確かにテーマに合ってるなっていうものを、まあ相手の人が判定して、テーマに合ってるって言ったらナイスゴイ、はいでしっくりこない、テーマに合ってないなって言ったらノットゴイその名は何なの？ノットゴイだもん、まあ、うるせえな手札のカードがなくなった人が一番勝ちっていうことになるんですけど、ここにある×これがキャンセルカードって言って、書いてあるのをテーマを消して、そのテーマなくして2つのテーマでやることで最高3つのテーマになるので、スキップとか UNO でいうそのリバース的なやつで、スキップカード、ターンカードってあるんですけど、この2人なので今日はそこは使いませんということで、早速やっていきましょう。まず5枚ずつ配ります。はい、罰ゲームを決めよう。何します？急にいやほら、キキポテチの時は罰ゲーム決めてなかったんで。勝ったのにな最初今回罰ゲームをつけようかなと思うんですけど、何がいいですか？俺が負けたら、うん、チェリーさんが持ってきた辛いものを食べる。チェリーさん何ですかな。じゃあ1個に決めていい？タイヤ味の。そう絶対嫌だシュネッケンを食べてもらいます。うわー嫌だー本当にこれ食って本当に俺はダメだったの。本当にシュネッケンを食ってダメだったら、今後いろんなゲームとかの罰ゲームはシュネッケン可能性はある。じゃあそうしましょう。そうしましょうね。チェリーさんセレクトの激辛物かシュネッケンか、はい、ここに山札を置きます。じゃんけんして負けた方が山札から2枚取ります。じゃんけん、うん、ね、最剣フォーン最剣フォーンって何最初はグー、じゃんけんぽい。まずらしいだ、まずらしい動揺しちゃう。何語喋ってんだよまずらしいとかさ、最剣フォーンとかさ。じゃあ取りますね。おう、2枚で、シェリーさんのから始めて、異なった色が2枚出して、1分以内に物が出てこなかったらその人はパスとみなされます。パスということはまた2枚引くってことだ。うん、じゃあ出しますか。はい、どうぞ。2枚だよね。うん、はい、あ行から始まるお店で買えるもの、わらくスタート。あんこ。あ、確かに柔らかい柔らかいじゃねえよ柔らかいの柔らかいじゃない。お店で買えるもの、あ、確かに柔らかいじゃない。多分語彙力ないからねノットゴイだよ、もうノットゴイ。すごすぎるでしょ。今日違うんだよ、ちょっと自分のね、あのカード絡みの話になってそっち考えてたからあいつ柔らかいの持ってんだよ、あいつあんこで OK ね。 OK、ナイスゴイ、ナイスゴイ。1枚だね、次出すの。あ、次から1枚だ。ああ行から始まる緑に関するお店で買えるもの。あ行に関する緑に関…ん緑に関係するお店で買えるもの。アスパラガス。おお。今日食べた今日食べたね、柔らかいしね、茹でたらねあ、ナイスゴーイ思い出したようにナイスゴーイ。柔らかいものあ行から始まる緑に関する柔らかいもの。むずいよね
放送事故になっちゃうよ。大丈夫だ、カットすから、ずっとカット。私思いついたぞ。安倍川餅。緑なの？あ、緑。やべ、緑しかとしちゃった。ウグイスパン。あ、緑だね。の中身。ウグイスパンでもいいんじゃない？大丈夫？大丈夫？よかった。これさ、山札から引くんだっけ？自分の番の時って。じゃあ引いたら一生終わんないでしょ？いいんだよ。手札減らすだけだからいいんだよ。そうそうそう。ウグイスパンってなかなか出ない。私これ真っ先に絵の具出てきたんだけど。ああ。柔らかいじゃん。はい。緑に関する柔らかいもので即音禁止です。ちっちゃいツッとか詰まる音は禁止です。よいどん。緑に関する柔らかいものでちっちゃいツッだね。あー、何があるかな。柔らかいのかどうか判断できない言葉が出てきちゃった今。カビ。ノットゴイです。ダメですか。カビダメだろうよ。四つ葉のクローバー。四つ葉のクローバー。柔らかくない？柔らかいとは表現しないか。しないな。じゃあスライム。まあ大体緑か。これドラクエぐらいのね、青いのね。ゴイゴイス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 じゃない。ナイスゴイ。ナイスゴイ。人のパクっちゃった。ダメだよ。それは。大声で人のギャグをパクっちゃダメだよ。今すごい笑顔で。ダメだな、ダメだわ。ひどいわ。はい、どうぞ。どうぞ。どん。白ですね。はい。白に関係する柔らかいもので即音禁止。持ち。おお、ナイスゴーイ。ナイスゴーイ。ダメだ、ゴイゴイス出てきちゃうんだよ。差し上げます。すぐ差し上げます。楽しくなってきた。熱い。はい、じゃあいきますよ。はい、白に関する柔らかいもので外国語縛り。ほう。スノー。おお。二秒。ナイスゴイ。いいな。いいじゃんね、外国語縛りだから。柔らかいしね。うん、じゃあね、これで参ります。お、消した。ででん。外国語の柔らかいもの。いろいろピーナッツバター。外国語か？ピーナッツバター。これはちょっと審議が必要だ。ちょっと待って待って待って、ピーナッツバターは外国語じゃないの？わかんない。調べよう。そういうこと？和製英語ってこと？あ、でも一応出てくるのか。よかった。ナイスゴーイ。なんだろうな、その納得いかねえナイスゴーイやってもらって。いや、そういうわけじゃないよ。よし。こいや。外国語で柔らかいもので、赤に関するもの。赤に関するもの。スタート。赤に関する柔らかいもので外国語。難しいね。うん、バルーンはありですか？審議します。バルーン赤とは限らないでしょ。そっか、赤じゃなきゃダメか。スタート。それ言うとなかなか難しいね。赤で柔らかい。ブラッド。審議します。柔らかいってのか分かんないけど。柔らかいっては言わない。粘性はあるよ。うん、それはね、輸血パックの話。それはウニャウニャするけど。赤で柔らかいもの。ジェラート。でも赤とは限らないか。上に何かつければいいんだよ。なんとかジェラート。ピンクグレープフルーツジェラート。審議します。ストロベリー。はい。ストロベリージェラートかな。ストロベリーでも十分じゃね。柔らかいよ。何、君の頭の中でブシッってやったの。サバーントメイト。いいよ、ストロベリーでいいよ。あれでしょ、あのシェリーさんの中での柔らかいものって潰せるもの、ブシッってできるものがしょうがない、それはしょうがない。イエーイ、ナイスゴイ。じゃあね、これでいきましょう。トン。家業から始まるトン、うん、赤に関する柔らかいもの。これむずくない？私思いつかないな。アホズラ。めっちゃ考えてる。30秒切りましたよ。やべえな。これ難しいと思う。私思いつかないもん。コート。審議します。柔らかいね。7秒しかないよ。赤いとは限らない。あと柔らかいと言えるか微妙。子牛口で。赤い子牛怖い。むずいなこれ。これはね、答えちょっとわかんない私も。でも1枚増えることになりますね。はい。うーん、わしあと1枚やで。
じゃあもうあれだ、リベンジだ。ほう、赤に関する柔らかいもので野行から始まる。野行から始まる、やゆよ少な赤がすごいネックなんだよな。これネック、柔らかいものめっちゃ出てくるのに赤くねえの。ヤギの舌、審議します。ヤギの舌が赤いのかどうか調べましょう。うん、調べてください。ちなみにキリンは紫だから。そうなの。そうだよ。あ、確かに独特シールした気がするみーみーみー、うるせえなヤギの舌で調べたら拷問方法が出てきちゃったんですよ。やめてください。赤いかな、なんかピンクでな、まあ赤いか。お、本当に拷問方法しか出てこなくてOK ですか。 OK ですね。はい、はい、じゃあシェリーさんの勝ちですかね。ラストじゃん。ラストです。ででん日本語で赤に関する柔らかいもの。単純に赤に関する柔らかいものを連想すればいいから、そこまで難しくない。赤に関する柔らかいものが出てこねんだよ、さっきから。死に染まった羽毛布団とかさおう、いちご答えはありなんですか。ストロベリーって言ってるから。そっか日本語グレーゾーン潰せるじゃあナイスゴール。よし、でも私ゼロです家にあるもの出しないで絶対絶対これ簡単じゃん。家にあるものなんて。家に関する家にあるものって言ったら何がありますかね。マグカップ。うん、だ家にあるもの、そう、柔らかいものだから赤は難しかったわけで、家にあるものだったら何でも簡単なんだよ女。だから出せなかった今日まで。でもまだ山札がこれだけあるのでもう一回できますね。おお、やりますか。やりましょう楽しいなこれあ、やべえ、なんでやべえかはちょっとチェリーさんあっち向いてて、俺超振りじゃないこれやばくない、デッキ組んだのかと思った。あ、いいよ次モンジさんから引きますか。私からですか、うん、あーよかったよかった。やばくねって言ってたから。うん、大丈夫、これでいきます。でん、秋に関する青いものスタート。秋に関する青いもの、うん、サンマ。あー、でもそっか、青魚っていうもんな、うん、ナイスゴイ、これはしょうがない。これはしょうがない。そっか。そういう、そこ行かれるな。うまいことかわされたな。では、私次これです。ダダン。白に関係する、秋に関係する。どうぞ。あー、白。うん、白で秋。大根は違うよね。秋ではない。秋ではないよね。私も一個思いつきましたね。変顔する時間じゃないかしら。全然出てこねえな。あるじゃないですか。残り15秒出ないよマジで。いや、あるじゃないですか。4、3、モンブラン。審議します、うん、モンブランは白ではない。モンブランの上のホイップクリーム、モンブランの上のホイップクリームも大体モンブランカラーです。ホイップクリームねえんだよモンブランによ。十五夜のお団子があるじゃないですか。名古屋が秋だっけ。秋です。今秋ですよ。語彙力じゃなくてもう常識がない1枚引きました。はい、私何にしようかな。んちょっと待って、あなたが出したんじゃないの、白に関する。そうだったごめん、また自分どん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 ね、どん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 自分のカードを減らしていこうとしないでどんだけシュネッケン食いたくねえんだよ。食べたくないよ食べたくないさ。じゃあ私はこれでいきます。でん、秋に関する白い他行から始まるものスタート。うーん、秋で白って意外とないね。ほう、月見団子。おー、だからなー今ちょっとね出した時思ったんよ、前の時団子って言うたやんと思って他行って出してからやっちまったと思って、ナイスゴイ、ナイスゴイです。ナイスゴイっていうか俺のミスだよねこれ。もうそろそろね秋シリーズが飽きてきたんだよねいいよ俺全部変えられるから。いいよ、じゃあいきます。ババン、このカードを出します。青封印します。はい、他行から始まる白に関するもの。卵。お、ナイスゴイ、白身、白身、卵の白身。卵だけの白いじゃない必死やん今ね、卵で他行までくって嘘でしょはっつってんだよ違う答えが頭にあったからなんだと思ったの私豆腐が思いついたのまあ卵よりは豆腐の方が白いけど卵で作業だけうわーやべえな俺より常識ねえ人いたわじゃあこれでいきます。
見えてないか、うん、夏に関する白い他行から始まるもの。冷ややっこ。あー強いな。ん冷ややっこ他行じゃねえじゃん。あ、じゃあ豆腐。そう、そっか、言ってねえもんな、豆腐って、うんナイスボーイ、ナイスボーイかな。ただ冷ややっこって夏なのかね。冷たいやつって書くだけじゃん。冷ややっこはでもね、夏かな、大体。じゃあいいか、うん、今のはちょっとオッケーって思ったから、うん、まあいいでしょう。イエーイ。冷ややっこって普通に言ったもんね。冷ややっこかーたってなんだったら冷ややっこって全部た入ってねえから。まあちっちゃいつ入ってるはい、いいよ。私ですか、うん、もうそろそろ白飽きたよね。そう、パン、これにします。他行から始まる緑に関係する、夏に関係するもの。あーむずいな。いきまで一応一個思いついたらついたな。無理じゃー、完全にメロン味のシロップかけたところてんって。美味しくない。それは目だし。最初登山ってありかな。すごくね、山で登山で夏じゃん。それはありだわ。今ありかな。俺のありでいい。ダメ、私のありです。あげません。わしの合意ですからあげません。もうね、ノット合意しかもらってないんすよ。どんどんカード増えてくる。私あと2枚。はい。あ、季節変わった。季節ね、俺3枚持ってたの最初。冬に関する、緑に関する他行から始まるの。ドン。卵。天皇誕生日。クリスマスの前の日だから。緑関係です。何か。緑っていうのが厄介だよね。緑厄介だね、うん、残り30秒。緑のリボンつけたトナカイ。はい、どうぞ一枚。ノットボーイでございます。答えが知りたい。いや、多分あるんだろうけど、何かしらね。太陽で緑で冬でしょ。これはむずいな。クリスマスからモミの木はもう出した、マギを出した。何かありますかね。富の木になっちゃう。なんだろうね。これすごい答えが気になるな。まあ何かしらあるでしょ。コメントかなんかでもらえれば。うん、思いついた方教えてください。そうだね。ご意欲をください。さあ一枚増やしたぞ。これ自分が答えらんねえな。それをやるっていうのもあるね。バーン。生き物。他行から始まる緑に関係する生き物。あー他行、うん、トカゲ。トカゲって緑ですか。イグアナとかそっち系は緑だと思うけど。審議してもらっていいですか。じゃあ、はい、でちょっと トカゲ色で調べて。色で画像検査。すごいね、トカゲ色って色があるんだね。じゃあ緑じゃねえじゃん。でもトカゲ色っていう色、この緑なんですよ。ほら、じゃあナイスゴイで、ちなみに出しましょうか。うん、トカゲで色調べたらこれが出てきたんですよ。トカゲ色っていう。なのでありといたします。やったー、やったよ。すごいね、こんな色あるんだ。よかった。勉強になった。やっぱ緑なんだね、あれって。イグアナとかああいう感じの。ナイスゴイ。よかったー。なるほどね。うん。めっちゃ楽になっちゃうな、これ出したら。なんでもいいから出しないよ。わしあと2枚でしょ。2枚でしょ。なんだろうな。赤に関する生き物で他行から始まるの。スタート。トンボ。これはいいでしょう、うん、赤トンボって歌あるもんね、うん、これはいいな。今のは納得できたわ。イエーイ、ナイスゴイ。あー勝てねえか、これ。もう一回聞かせなきゃいけねえんだよな。確認ですが、罰で上がることはできますか。ダメでしょ。今日100人聞こえます。そりゃそうだね、うん、それはダメでしょ。ジョーカーで上がるようなもんか。そう、作業から始まる赤に関係するもの。タラコ。はや、ナイスゴイでしょ。あーこれならいけるか。作業から始まる赤に関する植物。植物、はーい。天狗岳。天狗だけって赤なんだっけ。赤いけど、これ紅天狗だけでしょ。紅天狗だけですね。あ、でも、ん、天狗だけ、天狗だけ、紅天狗だけは他行じゃないです。ダメです。
だってベニテングだけ以外全部赤くないんだもん。野菜って植物に入る？審議審議してください。食用の草本植物の総称なんで植物トマトだよなだよなでも今の審議の時間入れてほしいわマジで。ナイスゴーイ。では私ラストでございます。ダダン。ナ行から始まる赤に関係する植物。ナ行。ナ行。しかも赤。3、2、1。うわー、出ない。これ何ですかね、答えが思いつかないですね。思いつかない？なんだろうな。ナ行で赤で植物でしょ。あ、ナスタチウム。知らないか。名前だけしかわからない。あー、はいはい、うん、出るか。このドタンバでナスタチウム出るかい。はい。ニューギニアインバチェンスとか知らん。ノーゼンカズラのね。あー、名前だけわかる。あとハイビスカス言ってっから、うん、赤い植物だともうなんか10個もないね。うん、少ないね。出ねえわ、これキラーパスだわ。イエーイ。もうナスタチウムって覚えとこ。ということでね、モキさん2枚残ったので、2勝目。私の負けですな、今回は。楽しいね、でもこれ、ね、まあ、今回はじゃあ私が負けたということでね、シェリーさんにはそのうち罰ゲームのなんかを買ってきてもらいましょう。1個とは限らないよ。1個にしよう。じゃあオフショットだよ。いや、オフショット1分以内だから、うん、ちゃんとしあの罰ゲームの動画としてあげますよ。わかりました、ね、では探しておきます。はい、あーやんなきゃよかった今日。調子が悪い、今日は調子が悪い。ということで今日は5位の王様というゲームを紹介しました。この詳細はまた動画の概要欄の方に載せておきます。あと、SNS、 さっき言ったオフショットっていうのはあのインスタの方にも動画で上げたり画像で上げたりしてるので、そのオフショットの公開とかはインスタグラム、あとツイッターとかの URL も概要欄の方に載せておきます。あとこの後出るエンディングエンドロールの時にここら辺に出るロゴをクリックしていただくと、チャンネル登録のページに飛びますので、ぜひぜひ評価&チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。切によろしくお願いします。ということで今日は5位の王様というゲームを紹介しました。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。